妖怪手の目。妖怪とでもハグしたい。こんばんは、妖怪検定を持つアイドル桜庭ハグです。皆さん、顔がつぶれ、お目目が手のひらにあるというこの妖怪をご存知でしょうか。その名も手の目。こんな話があります。ある男が墓場に行ったところ、背丈が2メートルを優に超える巨大な老人の姿が。なんとその老人、手のひらに目がついている妖怪手の目だったのです。男は近くの寺に駆け込み、かくまってもらったのだが、手の目も後を追うようにその寺に入ると、やがて犬が骨をしゃぶるような音を立て始めたそう。手の目が去った後、その寺のお坊さんが見たのは、体から骨を抜き取られ皮だけになっている男の姿であった。地域によってはこんな言い伝えもあります。満月の夜になると、金品を悪党に奪われた人の両手に目が現れ、復讐のためにその目で悪党を探しさまようようになったもの。それが手の目の正体だと。あなたがもし手の目に追われてしまった場合、自分の行いを少し顧みてはいかがでしょうか。ハグッと質問回答コーナー。手の目に骨を抜かれないようにするにはどうすればいいですか。まず肝試し、金品の横領など、手の目がカチンときそうなことはやめておきましょう。また手の目は骨を抜き取りしゃぶる癖があるそうです。骨を抜かれないために、まず日頃から周囲の筋肉を鍛えることをおすすめします。大胸筋、上腕二頭筋、三角筋、ハムストリングス。鋼の肉体を手に入れることで骨を抜き取ることが困難になり、手の目も諦めてくれることでしょう。ではここから実際に手の目に追われてしまった時の対処法を皆さんに伝授しようと思います。あれ、この目ノーメイクなんですか。え、カラコン入れてない。なんでこんなに可愛い目してるんですか。これにアイシャドウとマスカラとまつエクもしちゃいます。やっちゃってもいいですか。ハグアレンジしちゃってもいいですか。ちょっと待って、いただきます。はい、ということで今回は妖怪手の目について解説していきましたが、いかがだったでしょうか。コメント欄でみんなが手の目に探してほしいもの教えてくださいね。それではハグバーイ。